こんにちは、みえこです。今日は簡単に作れるショルダーバッグのようなカバンを作りましたよ。形がコロンとして可愛いんですよ。細いショルダー紐をこのように二重に通すと肩にかけたり、キュッと絞るとこのように丸い形になって可愛くておすすめのカバンです。では最初に作るのは型紙ですよ。でこれはフープを使って曲線を描きました。手書きでくるっと書いても OK です。でこれを使って作りますよ。まずはキルト綿をカットします。2枚切ってくださいね。そしてこのような長い布を順番に縫います。何センチの幅でも OK ですよ。細くても太くても大丈夫です。で今回作ったのは4センチと 3.5 センチの布を使いました。縫い代も何センチでも大丈夫ですよ。これをカバンの底まで順番に縫います。長さが足りないときはこのように間縫いつないでもいいですよ。それもまた可愛かったりします。最後にこのキルト綿と同じ大きさに布をカットします。次に裏布を用意します。このように重ねてガイド線をつけて刺繍しますというかキルトします。縫い代は 2.5 センチぐらいあるといいですよ。ミシンで縫っても大丈夫ですよ。お急ぎの時はミシンで縫うと簡単ですね。このように作ります。2枚作ったら縫い代をカットします。そしたら半分に折って中心に印をつけます。で片側はこのように布カットしてくださいね。次に赤い布を用意します。ここに接着芯を接着します。
その後この接着芯の大きさに合わせて縫い代を折ります。そしたら半分に折って中心に印をつけて、カバンの中心と合わせて針で留めます。その後赤い布を切ってくださいね。そしてこのカバンの側面に縫います。続いて残っていた赤い布をこのように折ります。そしてフラップになる部分ですから、ここにステッチをします。そしてこれを残っているカバンの側面に先ほどと同じように針で留めて、布の端を隠すように縫いますよ。そしたらこれは金具を留める布です。これ半分に折って両端ミシンで縫いました。この2枚合わせて仕立てます。縫い代を1センチぐらいでくるりと一周縫います。その後布の端を隠すように裏布をこのように折ってもう一度ミシンで縫います。で、曲線の部分ですね、布が余っているので目打ちなどでちょっとずつ入れてあげるというか、押すように押さえの下に押し込んでやるというんでしょうかね。押し込んでやりながら縫いますよ。なので細かくタックがずっとあります。そしたら表に返してカバン入れ口をこ
このように折ってもう一度縫います。もう少しで完成しますよ。そしたら赤い布のそばをこのように折って針で留めてミシンで縫います。3センチぐらい折りました。もう少し少なくても多くても大丈夫ですよ。最後にこのマグネットホックをつけて完成ですよ。はい、できました。とっても簡単に作れるので、ぜひ作ってくださいね。最後まで見ていただいてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょうね。またね。